目黒といえば雅叙園、サンマ、そして目黒にあるホリプロが有名だと思いますが、これからは目黒といえば地団、目黒の地団のいるお店、店長私、目黒の地団こと佐藤秀樹でございます。今日も会長にこの辺が地団でございます。さあ、ということでですね、ワールドカップまであと残りわずかとなってきた本日でございますけれども、さあ、私がここで皆様の前で声を大きくして言いたい。6月19日代々木において日本対オランダ観戦イベントを行います。イエーイ。題して元日本代表と見るワールドカップでございます。さあ、まだ詳細は明らかにされておりませんが、7時半開演、そして8時半キックオフということで、もう8時半のキックオフに向けてですね、もうたっぷり熱くですね、もう溢ればかりにもうくぶれ落ちる感じでですね、1時間温めて8時半からのキックオフを、まあ約150人ぐらいで迎えたいなと思っております。詳細はですね、目黒の地団、めぐじだ .com、 めぐじだ .com をご覧ください。目黒の地団の色見せは2010年駆け抜けます。目黒の地団の色見せ、6月19日代々木で会いましょう。皆さんお待ちしております。よろしくお願いします。目黒の地団の色見せ、店長目黒の地団こと佐藤秀樹がお送りしました。なんとも締まりが悪い。ありがとうございました。